मूर्तियों छवियों की प्रार्थना न करें। 彫像、偶像、像に祈ってはなりません。彼らは救う真の神ではありません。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 真の創造主である神は、偶像でも像でも像でもありません。1、私たちは偉大な真の神を偶像として置くことはできません。2、彫像、画像、アイドルはあなたの手によって作られます。あなたが作ったこれらのものについて祈るつもりですか？ 3、あなたがこれらのもの、偶像、彫像、像を作ったなら、あなたはそれらを創造したことになります。なぜ自分が作ったものに祈るのですか？ 4、あなたがこれらのものを作ったということは、あなたが作ったこれらのものと比べてあなたが優れていることを意味します。それは本当ではないでしょうか？ 5、これはあなたが騙されたことを意味します。私が今教えたことをよく考えてください。あなたに真実を告げたのは私エリアです。私たちはあなたを騙しました。6、なぜあなたは自分で作ったこれらのものを祈ったり崇拝したりするのですか？彼らは神ではありません。なぜなら、あなたはそれらを彫像、偶像、像のように創造し、作ったからです。7、これらの彫像、これらの偶像、これらの像は、話さず、動くことも、泣くことも、泣くこともできません。なぜなら、あなたがそれらを作ったからであり、従って、それらは神ではありません。しかし、彼らはあなた自身が創造した偽りの神です。なぜこれらの彫像、偶像、像に祈るのでしょうか？何のために？私たちはあなたを騙しました。あなたを魔法にかけたのは悪魔です。8、なぜエルヤはあなたが魔法にかかったと言ったのでしょうか？なぜなら、真の神は話し、見て、叱り、導き、アドバイスを与え、歩き、見、聞き、動くからです。9、真の神は創造主であるため、これが本当の神です。デザイナーは何でもできます。10、創造者は人間のようなものではなく、何もできない彫像や何もできない像のようなものでもありません。11、創造主である大いなる神が語り、それが実現する、それが真の神です。彼は自分の言葉を口述筆記し、それが実現する。いかなる人も偽りの神も彼の言葉に反することはできません。12、真の創造主である神は、言葉によって、さらには思考によってさえ、敵を滅ぼす力を持っています。13、誠の神は、ご自分に助けを求めるすべての人を救い、神の保護を求めるすべての人を守り、その手はご自分に助けを求めるすべての人を守ります。14、
この真の神は、ご自分を求める人々に助けをもたらすことをためらわない偉大な真の救い主です。15、彼は自分を愛してくれる人全員を愛します。神はご自分を求めるすべての人を愛しておられます。16、この真の神は、自らが創造した被造物を愛しています。17、この真の神は悪霊を好まれません。彼らは神の敵であり、どこで出会っても、あるいはどこで見ても滅ぼします。18、これらの悪魔は誰ですか？それらはすべて、この真の神によって創造されました。彼らが美しい天使になる前に、しかし、彼らはこの真の創造主である神に反逆し、大いなる神は彼らをこの大いなる神が住まわれる天の中の天から追い出し、ここ、あなたの頭上のこの空、そして人間が住むこの地に投げ落とされました。19、堕天使たちは、そこの偉大な神によってここに落とされ、あなたの頭上のこの空に住んでいます。そして、そこの堕天使たちは、自分たちも神であると言ってあなたを欺き、人間を騙して占星術や偶像を作らせたり、人間を強制したりしています。そしてそれらを表す彫像。20、これらの悪魔である堕天使たちは、偽りの奇跡、偽りの神道、魔術を行うことによって神のふりをします。しかし、これらすべては真の狼の前で自滅します。21、真の大神は、堕天使や悪魔のすることをすべて滅ぼし、さらには悪魔である堕天使を真の神が彼らのために創造した永遠の火の中に投げ込んで滅ぼします。22、これらの堕天使は悪魔であり、人間に偶像、彫像、像を作ることを強制します。彼らは、自分たちが追い詰められて地獄に投げ込まれることを知っているので、何も知らない人間にそれらで祈ることを強制します。彼らを欺き、真の狼が好まない偶像、彫像、像を作るように導きます。23、これらの理由から、偉大な真の神が偶像、彫像、像に祈る人間を攻撃するのは、人間が真の創造主である神を崇拝せず、自らの手で形作った偽の悪魔の神を崇拝しているからである。24、そして人間は自分たちを待っているこの大きな危険に気づいていません。なぜなら、偉大な真の神も人間を地獄に投げ込み、すべてを滅ぼそうとしているからです。なぜなら、人間は、自分たちを神であると位置づけているこれらの偽の神々、堕天使に祈っているからです。人間が自分たちに似せて作った彫像の後ろに、25、この真の偉大な神には、どんな力も、どんな力も、どんな神も決して対抗することはできません。神は創造主であり、偽りの神々が住む天上の空、そして地球と目に見えるものと見えないものすべてを創造された偉大な神です。誰もそれに対抗することはできません。彼は偉大で真の神です。26、この真の偉大な神こそが、どの神にもできず、逆らうこともできない最も驚異的なことを行うのである。それができるのは真の狼だけです。これらは奇跡、癒し、脅威、そして信じられないほどのものです。27、この偉大な神が行うことはすべて永続的ですが、常に人間を欺く詐欺師である悪魔が行うことのように、一時的なものではありません。
28、エルヤの言葉を聞く人間であるあなた方は、今日からあなた方を滅ぼそうとするだけの悪魔たちに気をつけなさい。彼らから離れてください。29、そこにいるこの偉大な神のところに来てください。あなたを守れるのは彼だけです。彼のところに来てください。彼はあなたを呼び続けることをやめず、あなたを愛している偉大な保護者です。自分を救い、悪魔から出て、真の偉大な神のもとへ走ってください。この偉大な神があなたを守り、もう誰もあなたを傷つけることはできません。彼の名前はヤハヤハバ、イスラエル人の神エリアの神です。30、あなたの魂を救ってください。心を救ってください。あなたを救い、あなたの声に耳を傾け、本当にあなたを守ってくださる偉大なる神と共にいてください。決断してください。彼はあなたを助けるためにここにいます。今すぐ彼に電話してください。そうすれば彼は助けに来てくれるでしょう。ヤハヤハバの大使であり、その使者であり、預言者である私エリアは、この偉大な神の慈しみ、あなたに対する神の大きな愛であるこれらすべてのことをあなたに伝えるためにここにいます。署名や YAHVAH 大使、エリア。彫像、偶像、像に祈ってはなりません。彼らは救う真の神ではありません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 。